転換普通の自分がまあ言ってるんだけど安定してるってことね。で相手を邪魔しないで通り道を彼の通り道を汽車を開けてあっちにどうぞ、ね、それ通り道はここで通るこのね何ていうのかな競ったらダメなんですよ。競ったら絶対ダメだからこういうふうに何ていうの通り道開けるっていうことね。通り道ここにいたらやられちゃうんだから、だから通り道は開けてこうなんかで遠くない自分がと手が遠いなって思うじゃないですか。思うのね。そうすると手つっかいたくなっちゃう。で ここに入れてくるってこと、ね、ここにであと足ここは使わないの。この手は使わないで足を使うの。足そして近いの。だからこうやって離れてたらこうやって近づけちゃうってこと。そして離れて下ってのは自分の下ね。自分の下がこういう下そういう形ね。じゃあちょっと上から転換ね。近いの。こう遠くじゃないの。遠くじゃなくて近いの。で足ってこういう感じね。そういうで近いことだけ考えて。じゃあちょっと昨日稽古しててね、本部道場でね、相手の居場所作んなきゃいけないなと。そういうふうに居場所考えてるのいつも。でこのまま行ったら彼倒れちゃうんだけどね、居場所考えてるの。居場所がないようにやるとほらすごい嫌な感じで、居場所があるようになってる。そうすると全然なんていうのかな、居場所のこと考えてるから頑張ってったらすごい嫌なんだよね。でこうやって居場所ないように、居場所を彼が倒れやすいようにやってるってこと。彼が一番受け身取りやすいようにこうやってる。彼が受け身を取れるようにやってる。で取れないようにやったらすごく嫌なの。嫌な感じなの。って嫌な感じだから彼が受け身取りやすいこうでる。だって全然ほら全然なんていうのかな、受け身取れるようにやってる。こうやってやったらワークスこう来ちゃうんだよ。支えにならない。で彼の居場所を考えてこうでここはあんまりここでやると居場所になっちゃう。あ彼の居場所考えてないことになっちゃうから、なんていうかな、やるときにねこれでもいいんだけど、彼の居場所考えないと落としちゃうんじゃないないの、落としちゃうんだけど、彼が受け身取りやすいように、受け身、彼に協力してもらうって感じ。こうやってやったら力なんだよね。でもこうやってやってるから、でこうやってやってる、彼が受け身を取り取れたよってそういう、彼のことを考えてるってこと、自分勝手にやらないってこと。彼の存在を考えて、こうやって受け身取りやすいように、やってるって感じね。じゃないと、なんていうかな、初心者の人だとさ、ギャッと壊しに来るんじゃないんだけど、壊そうと思ってないんだけど、そういうことが分かんないから、勝手に、なんていうのかな、こう相手の立場を考えないでやっちゃうからね。でもう皆さん上手いから相手のことを考えてこうといろんな 手足使えるわけじゃん。手足使える彼のことを考えてってこと。じゃあ少しやりましょう。いろんな犬投げとか、要は今彼と話したんだけど、僕がこれを手をやっつけようとするとやっつけたいわけじゃん。そうするとこうなっちゃうから、力入っちゃったりなんかするから、やっつけようとしてないんだって。やっつけようとしてないで、
自然といいところに来て、下に落として近くに来て、だからあの彼が勝手に倒れたようにやってるのね。彼をやっつけるっていう意図でやるとうまくいかないよって話をしてる。だからあのそうなるためには一生懸命その稽古をやって一生懸命やって、そしてやるんだけど、あの僕の立場っていうのは彼の場所を今言ったようにその転びやすい場所を僕が探してあげるって、彼の転びやすい場所を探してあげる。で探してあげてこういうふうに彼が勝手に倒れたっていうふうに やりたいわけで、やる横どころ作らないでこういうふうに入ってきて、なるべく近いここね、近い、そして彼のことを考えてるわけで、彼のこと考えなかったらギューッて壊しに行っちゃうんだけど、壊しに行っちゃ嫌だなって思ってるわけよ。壊しに行かないで彼が勝手に倒れたっていうふうにやりたいわけで、ストレスなく倒れた、ストレス持って やったら下手だってこと、あの僕が自身がね下手だから、なるべくストレスないようにこういうふうにいなくなって彼が転びやすいところを探してる、そういうふうな立ち回りができるでは、すごくあのなんていうの、うまい、いいっていうか、そういう感じ。だからこういうところでギュースかこういうとこ壊しに行ってないってこと、そういうことなんですね。そのために自分をあっち行きたいんですかどうぞとかいろんなこと言ってるんだね。であの遠くでやるとどうしても力入っちゃって遠くに行っちゃうから斜め行っちゃう。だから下はここだよとか。上はここだよとか、上だとかね、そういうこと言ってるんだけど、そういうことを意識して、彼に対して自分がどういう形で、どういう形で、こうやったら、あのうまくいくのって、そういうことだけ考えてるわけ。で、あの、ギューってやってないの。ギューってやってないの。いつも抜けてるの。抜けてるから、こういうね、できる。でも強い人いるからね、あのこういうガッツリ持っちゃういかねえやってなっちゃうんだけど、その時はごめんなさいなんだけど、こう自分の体を自由に動かしてこういうとこ持ってね、バーってやったらダメだから、まっすぐこういうふうに近くてその有利なことを考えてるって、そういう形だから、相手のことをこう見てるんだけど、やっつけるためにやってるわけじゃなくて、自分がいかにこういうあのいい場所を取るかって、そういうことを考えてるね。まあ難しいんだけど、そういうことね、そういう後ろ回ったエコーを通して自分が回って、で彼は勝っていたっていう、そういうことなんだよね。あの相手をやってる目的っていうのはさ、みんなそうなんだけど、こう相手をやっつけたいわけじゃない、でっかいやつでパッパッ、いやだから全然反してんだけど、これやらないでって言ったらできない あのやらないようにやるっていうのはできないんだけど、僕の立場っていうかな、あの長いことやってるけど、ここを競ってる限りできないの、それは。ここをやっつけようと思ってる限りそれはできない、達成できないの。だからこうやめて、ほらこう自分がいいところ、そしてこう彼が勝手に倒れたっていうふうにやりたいわけだ。でストレスなくね、それじゃないとうまくないんだよね。こうやって外るとか、こうやって来た時にこうやって持たれちゃったらやられちゃうんだよね。だから持ちに来たらすぐ外す、そして外す。だから何ていうのかな、その一つ一つのことがさ、全部何ていうのかな、やっつけ、最終的には形としてやっつけないとだけ、やっつけないとだけ で途中はそういう形はそのやっつけようと思ってないってこと、割とねこういう触ってるんだけど、やっつけようと思ってない、だからこうできるってことです。で、力抜けてるの。力抜けてるから後ろ入れるの。で、こうできるの。
まあそれはだから稽古たくさんやってないと相手とこう競い合ってたらできないんだよね。できないんだよね。だからそれはたくさん稽古やってそういういい位置を探すとか場所を彼の場所を探せるようになるようになるように、そういうことなんだよね。ちょっと難しいんだけどな、話してもね。まあそういう話で、じゃあちょっと後ろを抜けて、こう行ってみます。で、邪魔しない。で、上下のことだけ考えて、上下のことだけ考えて、上下、下、で、上、下。ふと、いいね。後ろ、通り抜けて、下。で、崩そうとか思ってないの。あって通り抜けてこう崩そうとか思ってないの。こう一応。僕は通り抜けてんだって、通り抜けると自然と落ちてきて、やばいんだよこれね。だから資格もらった方がいいな。そして上げて形だから、まあ、そういう形なんだよな。そう、まずこう一度通り抜けてこう落としてきてこうそれだけなんだ。まあ、ちょっとなかなか同じ境地は立てないと思いますけど、まあ、そういう境地でやってるっていうかな、そういう気持ちでやってるっていうかな。あんまり相手をやっつけようと思ってたらできないから、やっつけないで自分の位置探し、場所探し、そういうふうにやると思います。じゃあちょっと行きます。それからね、あのね、こうに持ってくるじゃない、こう持ってきたのはこれ他人の手だと思うとこういうふうに別物と考えてんだけど、彼の手は自分の手だし、自分の手は彼の手なの。だから手を動かすと自分自然とこういうふうに動いてくるんだ。あの、なんていうの、彼の手の延長が自分の手なの。だから別物だと思ってない。こっから離れて彼が、こっから離れて こっちは彼、こっちは俺っていうふうに思ってないので、彼の手がずっとこっちまで来てる。彼の意識が来てる。だからこういうふうにほら。で、彼のいいところに落としてる。だから彼の手がずっとこういうふうに入ってる。別物だと思ってないのね。あの、別物と思うとこういうふうに対抗して やりたくなっちゃうけど、自分の手なんだ。自分の手。ほら、自分の手だから。自分の手だからこういう。こういいとこ入って、話ね。それから、なんだっけ、それから、道を作ってって話ね。道を作るっていうのは難しいんだけど、まあ、道を彼の、決して対抗しないで、結果として、何？結果としてなっちゃったの。結果として、だから、結果まではこういうふうに別物でこういうふうにやってるのはダメだってことなんだよね。だから初めからじゃなくて、その自分がこういう彼の行きたいところを行ってた結果として倒れちゃったの。倒すんじゃなくて倒れちゃったの。そういうふうにやった方がいいんだよね。あ、結果としてだろ。だから最初からやっつけたいと思ってたら、いや、この手やっつけちゃうんだから、やっつけないで、こういうふうに、ああ、もらって、いいですよ、そういう、いいですよって、こうやってる。で、自分がこう入って、いい位置入って、それでこうに入って、そしてこうに入って。で、一挙なんかでもこうやって打ってくるんだけど、ここに行かないで、真上っていうのが。真上。そうするとこの手が止まってるんだ。この手は、彼はこの手最初こうやって弾いてきたら来るんだけど、弾いてないから、こうやってつけてきたら、なんていうのかな、こうやって打ってくるんだけど、これは真上に出す。こうやって、こうやって、そうすると彼はなんていうのかな、打ってこようとした時にこう入ってきたから、こう打ってこようとした時にこうね、打ってこようとした時にこうに入ってくる、打っ
ってこようとした時に、おお、入ってこう入ってやって、そういう感じね。難しいな。お、一挙一挙でやろうね。一挙こういうふうに、この手、この手が嫌なの。だから自分はまっすぐ上でこう、自分はまっすぐ、自分はまっすぐ、こう、こっち側に出しちゃうと、体が下がる。まっすぐ上に出しちゃう。こっち、まっすぐ上で、この手あるね。この手あるけど伸びちゃってるからこの手使えない。そしてこうで、この時もあのこうね、こうまっすぐ入ってると思います。こっちから入ってるみたいに見えるかもしれないけど、力触ってるだけって感じ。まっすぐ入って、まっすぐ入って出てきて、自分が置き換えてる、置き換えてる、置き換えてるっていう感じね。まっすぐ入って、体の場所こう。じゃあ一気やってみましょう。あのね、さっき正面打ちやったんですけどね、さっきやったんですけど、この離れてるとね、来ちゃうんですよね。だから自分が入った方がいいの、こうやって。それ資格もらうとか、ここ入って資格もらうとか、ここ入ってもらうとか、そうじゃないとこの手と競い合ってると来ちゃうから。この手は打たせちゃって、そしてもらってもらうの方がいいと思う。それ、まあ、呼吸は見せます。呼吸はこういう形で、こうやってったら後ろにやれちゃう。だからこういうところ、こういうところ突っ込むんだけど、自分の姿勢はまっすぐ、こうこのままこのまま形のこういうふうに出していくとやられちゃう。こうやって出していくと強いのでも、こう形をこういうふうにやって、そのままこうやってこうの方がいいと思うんですよね。こうやってここを使ってこうやってやると全然平気なんだ。でもこうやってやって、こうやったらもう動かさない、ここは動かさないで、ここを動かしていくと、いや入っちゃうんだけど、こうやって、ここは動かしてないの、ここ、形のまま、そういう練習をした方がいいから、ここ形のまま。こう動いてない。こう動いてない。動いてない。こう形のまま。こう動いてない。動いてない。そうじゃあ。まあ説明が下手ですけどね。まあしょうがないですよ。素人だからね。許してください。まあそういうわけで。じゃあ終わりましょう。